反撃能力確保に、防衛省では、トマホークと人に、意識能力向上型の開発を急ピッチに進めている。そんな中、潜水艦の水平式発射型の開発にも着手するのではないかとの情報をキャッチしまいた。今回は、日本の反撃能力獲得はいつ頃になるのかを詳しく見ていきますね。早くても来年以降になるのかな。2023年4月11日、日本の防衛省は、各種の長距離攻撃が可能なミサイルの量産化や開発に関して、国内の防衛産業の雄である三菱重工業者との契約を行ったことを明かし、それらいわゆるスタンドオフミサイルの調達の具体化を進めた。日本におけるスタンドオフミサイルの整備という大きな流れについては、2022年12月16日に国家安全保障戦略、国家防衛戦略、防衛力整備計画の安全保障関連の3文書、現岸田内閣が承認することで、その方針が明確になったと言えよう。従来まで、破国家防衛戦略は、防衛計画の対抗、防衛力整備計画は、中期、防衛力整備という文書名で呼称されていたが、今回より、文書名の変更とともに、その内容も改定し、安全保障環境の悪化が著しい日本の現状を反映させたものとなった。ことに、国家防衛戦略は、日本の現在の唯一の同盟国たるアメリカと同様の呼称に改められたもので、その単語からも推察できるように、これまで以上に戦略に重きを置いた内容へと更新されている点が注目を集めた。今日の日本の安全保障にとって最大の懸念点であり、仮想敵国となっているのは、言うまでもなく中国であり、今では人口は減少に転じるとされつつも、これまでの経済発展を背景に、軍事力の強化を継続している。旧ソ連、現ロシアとアメリカとが、冷戦末期より実施していた、軍縮条約によって、両国が、一時期中距離ミサイルの開発を凍結していた時期に、これに縛られない中国は、その分野のミサイル開発を強力に推し進めて、今日に至った。そのために、中国は、日本を射程距離内に収める中距離以上のミサイルを少なくともすでに2000発以上も実戦配備している状態であり、かつ中国海軍の保有する総艦艇数もアメリカ海軍のそれを上回るまでに建造を行ってきている。中国は南シナ海で一方的に領有を宣言している環礁等に埋め立て工事を強行して、軍事拠点化を進め、同海の 80% 以上を勢力下に収めることで、自国の SLBM を搭載した戦略型原子力潜水艦を有力させる事実上の海域としている。日本に対しての中国は、南西諸島の一角である尖閣諸島に向けて、今や中国軍の下部組織に連なる中国海峡局の艦艇を、頻繁に周辺海域に進出させており、日本の船舶の航行に対する妨害行使や領海侵犯を常態化させてきている。中国は台湾を自国の領土の一部であり、その方法は武力行使も含めてあらゆる手段を排除せず、いずれ併合を行うことを宣言しており、こうした台湾有事が生起する場合にも、自衛隊や在日アメリカ軍への攻撃も懸念される。こうした中国をめぐっての日本の安全保障環境は、かつてないほどの規模で、悪化の一途をたどっており、中国軍が装備するミサイルも年々超射程化してきているため、日本もそれに対抗する兵装の装備が求められる状況となった。そこで日本政府から打ち出されたのが、スタンドオフミサイルの整備であり、主として仮想敵国である中国軍の対空ミサイル網の圏外からその防備を突破して攻撃を行うことを機として調達が進められようとしている。
日本の一部の勢力からは、スタンドオフミサイルと日本政府が位置づける兵器について、その長射程差ゆえに、自衛隊に保有が許された自衛の範囲を明らかに超えており、その配備は、軍拡の象徴であると言い募っている。まあ、こうした主張を行う典型例としては、おなじみの日本共産党などがあるわけだが、機関紙の赤旗を一別すれば、その類の話題が紙面狭しと詰め込まれており、米ソ冷戦時代の間に合った当時の日本の状況から、何の変化も感じられない。スタンドオフミサイルの代表例として、日本の大手のマスメディア等でも頻繁に取り上げられるのが、現行は陸上自衛隊が配備を進めている人に意識地対艦誘導弾の能力向上型であり、今やその代名詞となった艦すらある。このベースの人に意識地対艦誘導弾は自発型と自衛隊では称されている地上を置いて、装輪式の車両に搭載して運用される形式の兵装であるが、現行型は最大でもその射程距離は100数十キロメートルに過ぎないとめされている。この短射程のため、現在の人に意識地対艦誘導弾は南西諸島の複数の島々に分散配置を行う必要があり、有事の際に南西諸島方面への中国側の艦艇の接近阻止を担うためには、どうしてもその制限内で運用せざるを得ない。そこで、そうした運用や配置場所の自由度を上げ、さらに攻撃側の自衛隊各種の母体が安全に発射を行える距離を取るために、その超射程化が図られているのであり、能力向上型では第一段階としておよそ 900km ほどの射程が想定されている。続いて、最終段階では、およそ 1500km もの射程距離まで延伸することが目標とされており、これが、結果としては、九州本土から、朝鮮半島や中国の沿岸部に到達できるだけで、ことさら現状で問題視する、性能ではないだろう。現在の日本で、こうした人に、意識地対艦誘導弾はの能力向上型等のスタンドオフミサイルが一部から問題視される原因は、日本政府側も、それらを敵基地局能力と政治的にこれまで称してきたことが尾を引いているように、個人的には思える。これは、憲法と自衛隊の関係性の中で、自衛のための兵装がどこまで許容されるべきなのかという命題について、政治的な許諾をいかに与えるのかという意味においては重要だったということは否定ができない点であろう。ただし、今や北朝鮮の弾道弾も発射までに時間を要する液体燃料から即座に発射が可能な固体燃料へと進化していることでも明らかなように、日本にとって脅威となる敵の長距離兵器を先んじて破壊することは現実的ではなくなっている。敵基地攻撃能力では、自衛隊の掲げる専守防衛という目的に反する、あるいはそぐわないとの判断から、日本政府としては、反撃能力と表現を変える政治的な対処がなされたが、今のスタンドオフミサイルの本質とは無関係に感じられる。さて、今回の防衛省と三菱重工業者との契約は、4つが結ばれており、人に、意識地対艦誘導弾の能力向上型の自発型の第1弾段階分と、当初防衛用の高速滑空弾の量産化で、前者がおよそ 900km、後者がおよそ 500km ほどの射程距離を持つ。残りの2つは、人に意識地対艦誘導弾の能力向上型の第2段階分で、射程距離をおよそ 1500km ほどに延伸し、自発型に加え、空発型と艦発型を開発。さらに、これを、潜水艦の VLS、垂直発射艦で運用する形式の開発が行われる。最初の二つ、人に、
意識地対艦誘導弾の能力向上型の地発型と当初防衛用の高速滑空弾は、今年2023年度から量産化を始め早ければ、2026年度に自衛隊に納入させる見込みだと、大手マスメディア各社が報じている。人に、意識地対艦誘導弾の能力向上型の第2段階の開発は、2027年度までが想定されており、潜水艦の VLS、垂直発射艦で運用する形式の開発についても、ほぼ同様なスケジュールでの開発が行われる見通しとされている。契約金額で見た場合には、人に、意識地対艦誘導弾の能力向上型の第1段階の量産化がおよそ1734億円、第2段階の開発がおよそ269億円、当初防衛用の高速滑空弾の量産化がおよそ1194億円、潜水艦の VLS、垂直発射艦で運用する形式の開発がおよそ584億円である。これ以外にも、日本では、アメリカからのトマホーク巡航ミサイルの調達も計画されており、こちらは、一括で400発を予定し、海上自衛隊が、現行では、8隻保有中のイージス護衛艦に搭載する方向で、調整が進められている状況である。